今日の近藤健介さん。近藤健介さんの第1打、イケメンのセンター前ヒット。これぞ Y のアキラ。こいつクリニックされたら困る。巻き毛だけはやめろよ。うおお、鷹の祭典を信じとるで。やっと祭典になるんか。ここで決めろ近藤。頼むよコンちゃん。初回ちゃんってきた。コンちゃんも続こう。七尾くん、お前も馬を買わないか。今日は鷹の祭典やな。三連打で満塁。来た、イケメン。草しか生えん。鷹のイケメン来た。コンさん、綺麗なセンター返し。マジ今度俺の嫌いな顔してる。だから打たれるな。これは福山雅治。さすが七尾くん。うわうわ、災い点。ゴミのような内容の三振やな。何してんねん柳田。わし嫉妬投法。柳田がうまかった日しか勝ててないらしいな。ギータウギーマン、嘘だろ。ええ、くさ。今のど真ん中見逃しあかんでしょ。これ負けやろ。まさに鷹の祭典。終わりだよこのチーム。鷹の祭典すげえ。ノーアウト満塁で点取れないのきつすぎなんだけど。これ1点も入らんのきつすぎる。何してんねんクソカス4番。親の顔より見た虫、満塁無得点。鷹の祭典や。柳町さ、そこで打てんのやったら守備と足があるだけ佐藤や周東の方がまだマシやぞ。これは鷹の祭典。ノーアウト満塁からクリーンナップで0点のチーム。はい負け。まあ柳田よな、また12連敗したいんかなこいつら。何が祭典の呪いじゃボケなす。単にクソ雑魚なめくじなだけやろ。あっさり三振するギータが悪いで簡単に点取りられるんやろ。柳町もこういうとこでそんなんやから藤本になめられるんやぞ。近藤健介さんの第2打席、キャッチャーフライ、ランナー出ましたね。牧原ちょっと上がってきたか。今度こそ近藤。イケメン待機。イケメン頼む。また満塁になりそうよな。近藤四球ギタゲ。ダボハゼの牧原と選球眼鏡の近藤相手にはきつそう。顔は近藤の方がハゼに似てるよね。近藤出したら柳田に打たれるやろな。何してんねん。ゴミ。こんちゃん。7円。はあ。点入らないね。お決まりの残塁採点。近藤柳田の並びにいつまで固執するのか。ぶっさ。石川にホームラン打たれる。ふわー。チンコ。災い点定期。採点のせいじゃなくて実力。栗原終わったか。栗原そんなボロボロなんけ。左膝は古傷が怖い。栗原休ませろって全ファンが言ってるのに固くなに出し続けるよな。呪われた災い点。交代か。近藤健介さんの第3打席、センターフライ。頼む近藤打ってくれ。もう一伸び。こんちゃんマウスピース。藤本も藤本だが選手も選手だよ。シンプルに弱い。観客表情死んでるな。ぶっさ。7円。近藤さん。おおお、安田のキャンセル。なんそのキャンセル。さあ柳町打てよ。いい当たり正面。鷹の災い点定期。まあ1点取れたから。だったら牧原も明も上に置くの謎やけどな。置かなかったらバンター挟んで近藤行こうが遠いし。マジで運もないな。鷹の祭典来年はやめるよな。コボちゃん毎回好守備に阻まれるやん。ファインプレーとかじゃなくて川瀬がヒット打てないだけ。ほとんどの打球が正面だもんな。近藤健介さんの第4打席、七億の威圧感でフォアボール。コンちゃんだけ粘るやん。サスコン。近藤の出塁率の高さよ。結局また連敗街道を走ることになる。近藤内戦さすが。コンちゃんお散歩。近藤敬遠とかずるいぞ。近藤って四球多くね。イケメンのお散歩。これは七億の覇気。マジで近藤だけだな。後の奴らがしょぼすぎる。ギータも敬遠。柳田歩かせたら無得点やぞ。こいつほんま。はい終わり。柳田で点取るしかなかったんよ。柳田敬遠とかずるいぞ。近藤柳田さえ歩かせとけば楽勝という風潮。近藤柳田は歩かせても OK。 栗原じゃなければ怖くない。藤岡何近藤とヘラヘラ会話しとんねん。沢村、近藤柳田消化しておいたぞ。沢村は賢いな。最善策で無失点や。チャンスで柳町さん見逃し三振。ハーゴミ。ちょろいはソフトバンク。マジで柳田近藤歩かせとけば余裕。それを見逃すの草。柳町ストッパーやな。何やこいつ。草。何を待ってたんや。おもんねえわ。柳町って凡退させられた相手投手を笑顔で殴ってそうな顔してるよね。客の柳町コールやる気なさすぎやろ。
これが5番じゃ優勝は無理やな。沢村が生き残ってしまう。柳町帰れ。何しに来たんやお前。ようやっとるな。近藤柳田消化したし。マジで誰5番に置いても活躍しないのくさ。呪われてるやろ。5番に誰置いてもダメやな。柳町も5番適正ないやろ。チャンスでヒット打てんし牧原と大して変わらん。しかもホームランもないし。柳町と川瀬はマジで伸びしろ感じない。暗黒の象徴だろう。高野祭典今年8連敗か。24万人は負け試合現地で見てるやろ。祭典全敗の危機なんか。まあ小島には勝てるやろ。柳町って三振多いのにゴロも多いの絶望的やな。試合終了。また負けたのか。藤本博史さんの輝かしい高野祭典成績最新版。22年1勝8敗、23年0勝8敗、17試合1勝16敗、勝率059、勝率が4日市の市街局番で草。選手よりも首脳陣とフロントの整理必須。12連敗中の試合内容だったな。もう高野祭典やめろ。うんか。